どうだね、少しは自信がついた？人間っていうのはね、妙なエリート意識もいらない代わりに、いじけたコンプレックスは絶対に禁物なんだ。誰だって、何だっていつかはできる。その気になれば、どんな大きな川だって越えられる。恋は心のふるさとだと思う。ふるさとはたった一人で帰るところさ。だから自分をいつも一人にしておこう。少なくとも精神的にはね。一人になれない人には恋はできないと思う。